が始まりました。4月の6日13時です。今日は5時までですね。袴の着方を勉強しています。あの子の帯がちゃんと結んでないからどうしたどうした、あの帯がちゃんと結んでないの。これちょっと短すぎない？短いよね。入らないでしょ。一回じゃ脱ぐしかないかな。そうですね、袴は既製品なんですけど、こういうのは手作り、先輩たちが作ってくれて、ぬくもりを感じます。マカコ。じゃあもうセクシーでいこう。え、シャリ作ったの？はい。すごっ。はい。え、シャリ作ったよね。あ、作りました。全員で作った。どの粒が誰？めっちゃ大変だった。美味しそう。しっかり何これ。すごっ。食べてしまうじゃん、こんなの。食べる方になってるかもしれない。サムイは誰か教わったの作り方。型紙があったので、なんか忍者の型紙とかいろいろ。ああ、なるほどね。はいはいはい。多分シワランクシリーズが着てるズボンの方がウーロンさんが制服作るのに取ったことがあります。ウーロンさんもうちょっとテンポをよくできたらもっと面白くなるんじゃないかなって思いました。はい。テンポ間違えてたから。はい、すいません。すいません。これからあと収穫練習何回だ？あと1回あって、その次入れて。準備の時間で測ったことある？あ、測ってないです。絶対測った方がいい。準備の時間は。一番大変なのが、特攻が終わってからの片付けの、そうやるべきことがたくさんあって、新入生に対する説明、アンケートの回収で、お客さんの対象の誘導。でも写真も絶対撮りたいだろうし、はいはい、アクターは絶対に着替えないと、衣装が破けたりするから、片付けの時に。はい、あと、絶対に起こるのが、はい、荷物の提出。ガリとか多分なくなるよ、これ。一人スタッフで荷物の担当とかですね。もろもろこれ全部送るから。お疲れ様でした。セリフとなんか動きが合ってないよね。そうですね。と、店主はそのランプに対してどういう認識を持ってるのか分からない。ああ、あれのことねって、なんか普通のメニューなわけじゃないって。それに対して、ああ、あれのことねって、なんかすごい今反応が違うね。あ、なんかテキスト練習っていうのがあって、自分のセリフが言うまでの間っていうのがあるんですよ。何も考えてないわけじゃないですか。考えがあってその行動に入ってそのセリフを言う。はい。セリフを聞きながらさテキストを練習するとすると、ピノは何を考えているのか役者の気持ちが分かりやすいって。ここでもし詰まってたら、はい、ないってこと。はい、役者が。じゃあ今一番最初どっからのセリフスタートしたっけ。気づいたか。ごめんください。はい、あ、どうぞどうぞ。ごめんください。はい。先生、どうぞどうぞ。ごめんなさい。いや、今さ、おかしかったじゃん。なんか、そのさ、クリスの中でもうさ、ここからここまで座るっていうのが全部さ、がんなりじゃん。
その何何何何でそこにさ、さあの何だろうな、ごめんありがとう。5時26分です。明日はアクターが自主練をするっていうことで、私はまた明日13時に行きます。